ス走り屋チーム天国第4回全国大会やってまいりましたね。やってきました。第4回全国大会、今回初めて西と東を分けまして、東西の有志決戦ですからね。予選やりましたね、今までどちらが成功到底で西の方が圧倒的に上手かったんですけどここに来て東北関東のレベル上がってますからね。成功到底って何ですか？西が高くて東が低い。あら当たってるんですかね。本日のゲストがいるということで、ゲスト飯田明選手のお姉様であらせられます飯田優子ちゃんです。ゆうこちゃんの弟でありますあのアキラくん、一世は風靡しましたけど日本からいなくなっちゃいましたよ風靡したっきりですね。戻ってきてほしいですね。それとね、いますよ、渋いの2人、戻ってますよ、あそこに稲田大丈夫。そしてもう一人、獣人ゴリマンがいるな。ダメだ、ラーマン山田イエイ。それではどうぞも、行ってみるぞ。イカ天史上初の鈴鹿での開催となった第4回全国大会、日本のトップレベルのドリフトを一目見ようと朝早くから多くのギャラリーが詰めかけたのだ。もちろん東西予選を勝ち抜いてきたドライバーたちの気合も十分、参加者、チームメイト、そして観客が一体となって楽しめるところがドリフトの最大の魅力なのだ。ウェーブが起きてますね。いいですね。会場となった鈴鹿南コースはまるで本コースを逆回りに小さくしたようなレイアウトを持つ、奥へ行くほど R がきつくなる1・2コーナーは見た目よりもかなりテクニカルだ。いかが走りやチーム天国第4回全国大会に向けて、それでは前後でお伝えした通り非常にハイレベルな戦いとなった須郷の東日本予選、前評判通り東北勢が上位に名を連ね、一次予選のトップは連合秋田の阿部哲彦、二次予選のトップは ICBM の今村陽一、当初の予選通過ライン14名に FCR 三本、慶応稲垣の補欠繰り上がり2名を加えた計16名が最終的に鈴鹿への切符を手にしたのだ。もちろん実力はあるのにここ一番で失敗して予選落ちしてしまったドライバーが多くいたことも付け加えておこう。一方、西日本屈指の難コースオートポリスレイクサイドコースで開催された西日本予選、1コーナーで振り返した後2から3、そして4コーナーへとドリフトを維持していくだけでも大変なのに、さらにこの日はハーフウェットという滑りやすいコンディションとなってしまい、真の実力者のみが高得点を上げることができたのである。一次予選のトップはファイナルラップの大久保幸乃、二次予選のトップは FNR5 軍の安河内慎一郎、そして予選通過の15名プラスファインアールの岩崎、スナイパー杉岡の2名を加えた計17名が鈴鹿の決勝へと駒を進めることができたのだです。そしていよいよ戦いの場は鈴鹿サーキットへと移るのである。参加ドライバーたちはトーナメントの組み合わせを抽選で決定、くじ運で1回戦の対戦相手が決まる。また1回戦で負けても総合得点により上位4人が2回戦へ上がる敗者復活の道もあるのだ。お待ちかね、イカ天恒例の模範走行の始まり。本来ならばこの全国大会の模範走行は歴代のイカ天上位ランカーが行っていたんだけど、今回はこの鈴鹿で OB 戦が同時開催されたためドリキンが NSX で華麗な走りを披露してくれたのだ。そしてもうすっかりイカ天のレギュラー審査員としておなじみとなったオルドマナブのニュー S14 の走りを見しくれい。初代全日本ドリフト統一チャンプだけあって、その安定したステアリングさばきはさすがだ。オルド選手のずば抜けたところは一つ一つの操作がとてもスムーズなこと、
S 字のフリッカーしてさえ流れるような動きでステアリング操作をしているのだ。そして今回はピットレポーターとして鈴鹿にやってきたノムケンも RB26 を積んだセフィーロでドリフトを披露。まだまだイカタン野郎どもには負けていないって走りで大観衆を沸かせてくれたぜ。日本一を目指して個人戦行ってみたいと思います、はい、まあ、審査基準としましては、ね、いつも違いますね、はい、全然違います、はい、今回はすごくシビアに、はい、まず1コーナーの進入速度、はい、これはオリド選手が測ってます、測ってますね、スピード感でね、そして1コーナーの進入から2コーナーの出口まで、立ち上がりまでね、この区間タイムを測ります、はい、で審査ポイントとしましてはですね、はい、カウンターステアを修正したかどうか、修正、うん、はい、うん、そしてアウトインアウトのライン取り、1、ね、コーナーまあ無視しても2コーナーのクリップ、うん、そして3コーナーのクリップが取れるかどうか、はいはい、でサイドブレーキをむやみやたらに使ってるかどうか、減点法でいきます、今までみたいに98点とかないです、ね、あ、じゃあもういいのが普通で0点と、そうです、という感じでですね、ここになんと業界のドン稲田大二郎先生が見えましたそしてその横に並ぶは稲田大二郎娘稲子、はい、業界のドンの娘がここにおりますので、まあそんな感じでこのトーナメントはこんな感じです。大ちゃん、まあこんな感じで、はい、かつては F3000 にも乗ったことある山田英二がなんとイカ天のドリフト大会に出てきてる。オプションの編集長、オプション2の編集長である稲田大二郎、ちゃんと入ってますね、ここね、入ってますね大ちゃん。このブロックに F 対決は最初にあります、そうです、はい、青木と畠山、はい、どっちが残るかという、うん、そうですね、これで勝った方が日本一と、それでは行ってみたいと思います、はい、きっちり測ってるぜ。ターザン山田と徳安美永の広島勢の対戦だ。いや今回は本当に真面目に勝とうと思ってるんだけど、車が今回初めてなんで。マジなターザン、口数の多さはチャンピオン級頑張ります。あ、頑張ってください。もう脳ガキもこれぐらいの時は大丈夫でしょうや。山田が来ます。125ですね。125キロ、速いですね。うまい。あ、タイヤ2本外した、ちょっとだけですね、クリップ 2コーナータイヤ2本外して区間タイム7秒68。口が滑りすぎてちょっと回ってしまうんで、今日はちょっと105。このライン、修正がダメだ。どうも進入できない。-10。あ、勝ちます。まあ頑張りましょう。はい、どうでしょう。107。107キロ。あ、ちょっと。ちょっと6出しましたね。進入が。あ、ここも。あ、ちょっとアンダー出しましたね。うん、厳しいかな。決まりですね。決まり。山田英二。うん、九州チャンプと関西1位2位のコースカード。福岡県民としてこう一応ちょっとだけ応援しておりますので西日本大会112。あっと、またちょっとあ、おばさん、これは痛い。あー、ダメですね。ダメですね。-20。難しいですね、ここ。コースが難しいということですね。体がどういった。106キロ、うん、これはきついか。うまい、持ってきましたね。うまい、これはいいですね。うまい、うまい、うまい。ちょっとクリップがね、タイヤ1本甘かったけど、ね、いやでもスピード殺さないで、あんだけで回っていければいいですよ。コーナー進入がもう悩んで。なるほど。109。さあ完成ドリフトから来ます。杉岡もいい。ライトリは OK ね。杉岡いいですよ、綺麗ですよ、はい、難しいですか。難しいですね。杉岡か澤田か。さあ審査委員長、ゼッケン23番澤田。澤田、澤田、澤田、澤田勝ち抜け。はい、新潟東北関西の上位ランカーの激突だ。タイヤがちょっと臭いんで、すごい滑りすぎてタイヤが臭い。素晴らしい。進入106。あ、遅いな。ちょっとなんか遅い。ここで切り込んでると遅れるな。そうですね。-2だな。かなり路面が滑るんでね、スピンしないように頑張りたいと思います。進入108。108。お、綺麗綺麗綺麗。いいですね、ここまで。うまいうまいうまい。ああ、いい。ちょっと外れたけどいいですね。うまいうまいうまい。-1。クリップはちょっと甘いな。任せてください。もう角度でしょ。頑張ります。佐久間達也。うわ、すごいとこから来た。101。いいよこれ。これいいんじゃないですか。あんまコントロールした。うまい、いいですね。決めましたね。うまい、うまい。本当だ、決まった。決まりましたでしょうか。はい、佐久間です。同じく優子ちゃん、ドロップ。佐久間ですね。佐久間ですね。全員一致ということで佐久間。大阪の神田、広島の平林、仙台の伊藤が対決。路面が思ったより滑るんで辛いですね。
辛い。さあ車はかっこいい神田。おかっこいいかっこいいかっこいい。103キロ進入。あ修正、ね、修正日経、うん、ちょっと当たりましたね。マイナス 1.5。 1週間前ぐらいに車が出て1回しか車乗って並んでしまい。さあスーパーチャージャーですか、はい、このアウトからのいいスタート。かっこいいかっこいいかっこいい。うまい。おーおー、あーが取れない。クリップが取れない。よしゃこれもクリップが甘い。まあなんとかなるでしょう。なんとかなるですか。やっぱりこれいいですよ。綺麗ですよ。ここ綺麗ですよ。綺麗ね。あーもういいになっちゃうんだ。あー1コーナークリップつきすぎて苦しくなっちゃうんですね。さあ稲田娘いかがでしょうか。27番。伊藤のあの飛び込みが僕は好きだな。2コーナークリップ甘いんですけども、はい、伊藤に決定。伊藤明憲2回戦進出。はい